豊かな森林を守り育てていこうと植樹祭が福岡県遠賀町で開かれました。福岡県植樹祭は毎年1回県内各自治体持ち回りで行われていて、今回で74回目を迎えます。今年の大会のテーマは自然という大きな命をみんなでつなごうです。緑化の推進や森林の保全に取り組んできた人たちや大会をテーマに考えた地元の小学生らの表彰式が行われました。他にも遠賀町が人と動物の健康、環境の保全は一体という考え方のワンヘルスについて、町民への周知や理解の促進を務めるワンヘルス推進宣言をしました。県内の自治体では20例目の宣言となります。ワンヘルスを考えるイベントとして福岡市でも明日ワンヘルスフェスタが行われます。